はい、おかえりお疲れ、こんばんは、マチコでございます、はい、さあ今日はですね、またまたサババンね、うん、サババンの秋です。本当にサババンばっかりになってきたね。なってきたよ。一時あんまりなかったのにね。うん、何今セブンカラーズ、はい、それで、プジェ、プジェも始まる、プジェセブン、ね、はい、プジェも始まる、うん、そしてもうすでに始まった、うん、今日これやる、はい、ノーノーガールズ、はい、ノノガです。あ、ノノガって言うんだ、はい、ノノガです。これもまたちょっといい、いいよ、ね、ね、ちょっと変わった感じだね。またもうガンガンね、ちょっとまたやっていきたいと思いますんで、はい、皆さんね、サババンの秋、サババンの秋、サババンのマチコさんち、ね、堪能していただければと思います。それでは第1話の感想などなどやっていきたいと思いますが、はい、がですよ、はい、うん、私も忙しいから、うん、まあちこちもうやってらんないんで、ね、でちょっとあのね、最近出番がないってうるさい、うん、あいつにこう担当させたいと思います。はい、はい、ね、はいはい、なので、そちらの方で今日はお送り、今日からお送りしたいと思います。ノーノーガールズです。いきましょう、スタート。マチオでーす。あー、久しぶりだの、ね、わしの出番か、はい、あ、まあ、初めての人だの、なんじゃちゅうて思うよるかもしれんけどな、うん、うん、私はまあ大体なんちゅうかな、グローバルなの、はい、うん、あの XG 担当やったけの、そうですね、うん、じゃあけ今回はまあノーノーガールズ、うん、マチコがわしにどうしてもやってくれ受けまあ来たんだけど、はい、うん、お願いします。はいよ、本当にこれもな、見た見た見たの、見た見た、うん、世界にっていうて、あのスカイハイさんがな、うん、そうそう、今回はこうなやるっちゅうて、そう、うん、スカイハイさんの会社がね、BMSG がやるけど、うん、権利はちゃんみながっていう感じでね、権利というかな、うん、その何の決め権限な、権限、うんうん、権利持っていかれたらお前儲けも何もかも全部もう何にしようのことやら分からへんようになってば、権限、 ああそうじゃん、権限な、 この子にするとかな、こういう曲で行くんじゃっちゅうと、そういうことをもうチャンミナに全部任せるけ、はい、チャンミナの栄養にかっこいいグループを作ってくれ言って、うんうん、そういうことじゃん、そういうことですね、うん、ね、これあの大橋も見たけど、これ25分間のちょっとぐらいか、うん、YouTube の動画、うん、な、あ、ちょっとこれな、ノーノーガールズ、うん、とにかく今までノーノーノーって言われてるような、そうそう、うん、ガールズたちがの、そうそうそう、うん、来い来いっちゅうて言われて、うん、まあ来よったわけじゃ、うん、歌はうまいんじゃけどちょっとビジュアルに自信がないとか、うん、そういうなんかこう泣けてくるんよな、なんかね、いちいちな、うん、本当に泣けてくる、ジーンとするするんじゃ、これがまたちゃんみなの、また私もそうじゃったみたいなことを言うてな、そうそう、うん、でそういう私もそうやったから、すごく痛みが分かるっていうか、うん、どこでこう苦しんでるのか分かるんじゃろうな、うんうん、ちょっとこう聞く言葉一つ一つでもホロホロホロっとこう、うん、ハートをギュッと、ね、わしづかみにしてまたそうそう、もうトロするっちゅうかの、うん、そしたらもうわしらも見ててもう泣けてくる、no。 うん、まさかそのこないに泣けるサババになるとは思わなんだ、思ってなかったね、ちゃんみな、軽い気持ちで見始めたら結構熱い感じだったね、うんうん、結構ワイルドなな、うん、ちゃんみなプロデュースでな、うん、やんちゃな子たちが集まって、うん、わーわー言うてラップでな、ね、こうね、うん、やっていくちょっと荒い感じのサババンかなと思ったけど、うんうん、見てみたら、うん、なんとこう細やかな繊細、そうそうそう、なんか結構ピュアそうな子たちが集まってたね、今回もね、集まっとったの、まあ、中でもよ、わしゃもうたまらんかったのはやっぱり、高畑桃香ちゃんな、あ、桃ちゃんな、うん、来ましたね、 あの子がこう出てきた時にはもうなんか何にも言う前からわしはもう泣けたわそうな、なんかあ来たなって、うん、
日プーの時にな、うん、もうももかちゃんはもうちゃんみなの大ファンじゃちゅうて。そうだね、うん、言ってたよね。そうでラップがやりたいって言ってね、あの時は。そうラップにこだわってたよ。 でも入れんかったよな。そうそうそう、この子はラップチームに入れなかった。そうそうそう、もうそんなもあって、うん、でここへももかちゃん出てきたけよ、うん、もう私はもうそれだけで感動したわよかったなって。今この子はどういう思いでここに今おるんじゃろうって、うん、嬉しかろうなと思いって、うん、で見よったらもう泣けた、ね、うわーって、うん、いやなんか雰囲気変わってって可愛いなと思って、うん、ボブ黒髪にしてたし、うん、ボブにしてたし、うん、相変わらずあの低音のね、うんうん、いい声してたよね。そうそう、うん、もかちゃんといえば日分の時はまあ、 あのラップラップ言いながらも後半、うん、あの普通に歌でもめちゃめちゃ良かったっけな。そうそ そう、うん、歌良かったもん、ね、そうそう。で今回はもうちゃんみなの持ち歌を、うん、やって、うんうん、あれ度胸しとるわそれもな。そう、うん、そこで勝負、まあ、いやだからまあまあももかちゃんはこれはまあ期待大よ、ね、ああちゃんみなもちゃんと覚えとって、うんうん、言ってくれたもんね。あんたもうなんかすごい抜けた感じだねって、いろいろ超えてきた感じだね言うて、うんうん、また次会えること楽しみにしてるよ、うん、言いよったけど、うん、あんたが呼べっちゅう話やけどな。、うん、呼ばれりゃ行くがなっていう話。そうやな、うん、まあ、そんなんで期待しております。うん、うん、あとこれさ、うん、チカちゃんこれどこの子だっけ、よう忘れたけど、うんうん、この子の歌も上手な、すごい上手だったね、うん、いい声してたし、そうよ、うん、声量もあったし、うん、上手やったね。この子も泣けたわ。もう今でも泣けるわ。うん、本当にどっかね実力はつけてきたけど、うん、なんか自信が出ない、うん、周りの人に目の止まるような自分なのかなみたいなこと言ってて、ね、うん、言うてな、うん、でちゃんみなも私も同じ思いでやってきたからっていう、うん、そうそう、分かるってやっと言うとったけど、だから何が自信ないのっていう問うてみた。な、ちゃんみながの、うんうん、でもこのちかちゃんはその誰も歌ってても足止めてくれないようなって言いよったけども、うん、なんかやっぱりこれ申し訳ないけど、やっぱりわしが思うビジュアルに自分は自信がないって、ガールズグループっちゅうたら、まあ、かわいい、きれい、うん、世界じゃ。その中でって。でも、それも、もう口に出せんぐらい、この子はやっぱり、うん、いろんなものをこう抱えとんじゃなって思ったら、もう、わしは泣けてきた。だから、なんやろな、期待しとるよ。ね、うん、だけ歌えたらね、そうそう。いいやけど、ね、うん。まあ、ソロでもな。そうやな、ソロでもいけそうな感じもあるな。うん、だからちゃんみな自身も本当はガールズグループに入りたかった。うんうん、でも言うて、入れんかったから、で、ソロで道切り開いたわけじゃけな、うん。うん。でもまあこれが今後どうなっていくのかっていうことですけれども、第3次に30人が進むことになった。そうそうそう。うん、もう30まで絞られとんじゃん。絞られてからがスタートなの。長いのかな、うん、結構、うん。どういう感じなんかがちょっとあれやけど。なあ。で、今後もあれかな、スカイハイさんはこう、ね、どう一緒にね。権限は預けたけれども、うん、見るな、見ていくんかな、一緒に。見たいんじゃない、好きやもんだって。あの人は、あの、自分を抑えることができんのかな。できない、できない。なあ。もう。お、ええのと思ったら、もうオーディション最中で、あー言うて、もう受かったと思うぞ、あれは。やっとる方も。もう、ザ・ファーストの時からそうだった、ね。おそうじゃった。ああ。ヒュー歌たり。そうそうそう。うとうてもいい見たり。そう。もうノリノリで、なっちゃって。まあまあ、あれも一つの名物か。そう、あれもちょっと面白いやん。そうじゃの。今回はちゃんみなさんも結構2人でフーなっちゃってたから、うんうん、2人でフーなっとったけど、ちょっと温度差のある時もあるよそら。そうか、うん、こっちはいいなと思ったけど、こっちはちゃんみな、うんっていう時もあるかな、うん、そこまででもっていう時もあるじゃんそらな。その辺がうまいこといくんかどうか、あらだって、あれをやられて呼ばれんかったら、次行けんかったら、ちょっと、もう、何だったんだ、あれはっていうことになるけな。まあまあまあ、うん、そういうのもないもん、でも楽しみの一つやの、うんうん。じゃあその30人、はい、どんな子たちが選ばれたのか、進むのかっていうのを見ていきたいと思います。はい。はい、
三次審査に進む30人が決定ということですよ。さあ見ていきましょうか。はい。愛子ちゃん神奈川。うん。うん。ちょっと雰囲気あるよ。そうね。さすがな、30人に残っとるだけあってな。うん。うん、かわいいし。ね。うん。あ、エイシャちゃんかな。なんだろう、ね。アシャじゃない。えい、ど、な。福岡、うん、こうラップでこうガンガン来ましたけど、これはちょっと声がね、いいよ、いいよね、うん、独特な声して、ちょっとこの子も注目じゃ、うん、はい、上手やったね。この群馬県のココちゃん、うん、はい、ちょっとまあ、お姉さんかなっていう感じはするけど、ちょっと分かんないね。いやーでも上手やん、うん、上手上手、うん、経験者の香りがプンプンするな、なんかね、うん、そんな感じするね、うん、それだけまあまあここへまたもうかけとるみたいなな、うんうんうん、感じかもしれない、うん、ちょっと注目です。中野ココナちゃん、中野ココナちゃんでな、ね、うん、じゃん、中野ココナちゃん、日部の、そうそうそう、日部から結構出るなと思って、ココナちゃんもラップ結構ねやりたそうだったもんね、この子もね、この子かやったっけ、まばたき先行、あ、そうそう、まばたき先行って、まばたきチャンピオン、まばたき対決で結構残って、最後の方まで残ってた子ね、な根性あるけどな、この子の結構ね強い意志の持ち主っぽいよね、またちょっと雰囲気も変わってね、うん、戻ってきましたね、うん、頑張ってほしいね、そうじゃの、注目じゃな、はい、はい、三皮むけたって言われてすごいね、うん、三皮むけちゃった、一皮でもすごいのに三皮もむけちゃった、うん、もう身がないぞそれ三皮むけたらね、お、玉ねぎで言うたらもうだいぶちっちゃなっとるぞこれ、うん、まあまあでも楽しみや、そのぐらい成長したいことやの、うん、ちゃんみらが見てもな、出た、古橋さやかちゃんです、さやかちゃん、うん、これも日部が、ね、日部じゃの、うん、おったおったね、うん、戻ってきたよね、うん、まああのこの子はだからそんな最後終わりの方までは残れんかった子、うん、じゃけどな、うん、うん、歌うまいじゃんだよ、うん、やっぱり実力もあって、うん、ジソちゃん、ジスちゃん、ジスちゃんってのジスちゃん、うん、韓国人の女の子を着てたね、うん、かわいかった、この子ね、うん、日本語勉強中です、うんうんうん、一回忘れちゃったからいい、そうそう、でも彼女もだからちょっと注目カーボじゃな、そうね、グローバルだから、ああ、うん、だから今ここ今見た限りはまだ海外勢は一人だもんね、そうや、うん、この後分からんよ、あと15人の中出てくるかどうか分からんけど、うん、一番最初の子はハーフだったのかな、あ、そうよね、大阪って書いてあったけどね、うん、うんうん、やっぱりチカちゃん残ったね、ね、うん、すごくうまかったもん、もう、うん、いやーなっとったそうよ、あんだけ2人がうわーってなって、うん、落とされてたら多いってなるよななんじゃったんじゃ、あのガンわーわーしてるな、うん、よかったよかった、よかった、はい、ちょっと可愛いな、この子な、うん、二時の時もちょっと尺もらってましたけども、うん、そうそうそう、うん、なんかでもそんなね、あの、うん、ちゃんみなっぽくない感じの子だけどね、そうそう、どっちかっていうと本当アイドル系のな、うん、うん、ふんわりした可愛い子ですけれどもね、ラップとかもでもするのかもね、今後ね、楽しみだね、まあガールズグループじゃっちゅうんやったらな、うん、みんなが全員がラップするそうか、そうでもいいわけですよ、そらの、うん、まあ XG みたいな全員がするみたいな、うんうんうん、グループあるけど、うんうん、まあまあまあ、うん、声がいいんでしょうね、声もいい声しとるし可愛いし、うん、いいいい、残りそうじゃの、ね、22人あと8人、はい、ももかちゃんも無事、ね、はい、通過しました、通過しました、よかったよかった、まあそうでしょうね、うん、会いたいって言ってたもんね、ね、
まあでも別格やな、こうやって見てもなんかね、うん、もういろいろな面でね、うん、実力はまあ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 そうもちろんやし、うん、ビジュアルそう、ね、オーラとこの雰囲気もな、ね、うん、この子もなんかすごいよな、低音なんだけど、ゆずちゃんな、うんうんうん、雰囲気あるよ、あるある、世界持っとるよこれな、奈良のゆずちゃん個性的でいいな、いい、いいんじゃない、ね、わしその前のな、これ雪乃ちゃん、うん、この子が泣けるんよな。なんで？なんか、そうな。これちゃんみなのこれオーディション来てな。うん、この三つ編みを下げてな。三つ編みを下げて。この素朴なビジュアルでな。俺ね、体操服みたいな取れなきてな。体操服じゃないよ、ね。いかにももう本当にノーノーガールじゃのっていう感じだけど、うん、やっぱ実力あるんよ、歌は。すごいよ、上手なんだ。おこの子はもうぜひとも化けてほしいな。そうね。おうどうなるか楽しみ、ね。わしはちょっと雪の注目じゃん。注目。おう雪のちゃん注目。おうゆずちゃん寝不足かの？いや、そういうメイクなんですね。あ、もうそういうメイクか。はい、うん、ここもなんかね、可愛らしい感じ、ね、あ、このゆりちゃんな、ゆりちゃんね、うんうん、なんかこう、個性がな、うん、うん、これれいちゃん、うん、あ、もうこれ30人、これ最後になってますけど、うん、うん、かなりパワフル、見た感じとは違って、うん、もう魂の叫びをわしは感じたな、ね、歌い方は結構ね、うん、なんか怒鳴ってるような感じやねんけど、うん、ハスキーなかすれ声っていうか、うん、いい感じだったんです。あれがもう常にこうコンスタントにの、うん、声を潰さずにな、あの歌唱法でずっとやり続けられるんなら、この子はもうすごいもの持っとるよ、ね、うんうんうん、なあ、おお、これも楽しみじゃ。これでしたね、はい、この30人ということで合宿審査はもう始まっちゃうんだ。どんぐらい合宿すんだ、ね、あ、やっぱ合宿すんじゃな、うんうん、あ、こうして写真で見たら、あ、こんな子いたっけっちゅうような、またね、うん、違う感じやな、みんな、うんうん、写真と実物は。あ、まあまあ全員をちゃんとこう伝わるっちゅうかいいな、うん、感想は言えんかったけれども、はい、まあまあ気になった人だけパッパッとわしら止めましたけど、うん、これがまた合宿審査になっていろいろやりだしたら、おお、あの子はすげえなって、また今日は名前を言わんかった子でも出てくる可能性もあるからな。またダンスしながらとかやったらまた雰囲気変わるやろうしね。あと性格も大事やからね、うん、オーディション番組って、ね、いや、もうでもな、あのちゃんみな言うとった、うん、性格がどうのとか、うん、年、うん、がどうのとか、そう、ね、うん、そういうのはもう関係ないっちゅうて、うん、うん、だからもう性格悪ってもいいよ。いいの？この声が良かったら。そう、もう実力さえあれや、力があれやな。いいんだ。うん、いいのよ。うん。って言うとん。って言うて、うん、そう。で、なんか年齢もいいって言ってたやん、別に。そうそうそう。何歳でもいいって言ってたから、さすがにいないね。まあ、中におったんちゃうか？おったんかな。ほら、もう、最終30人はこれになっとるけど、うん。うん、どっち迷うたか、もうなんで来たんなら、ちゅうようなな。うん。人もそら中にはおっといてほしいよ、そらな。うん、ただ、それはそれでの、うん、来たよ、ちゅうて映したらまたそれかわいそうじゃん。そっか、その人が、うん。うん。ひょっとしたらそういう人がいたとしても、今回はこう、わざと残さんかったっちゅうね。映像には残さんかったっちゅうことやと思うよ。うん。で、だから、ちゃんみなとしては本当そらいいの、おばちゃんだろうが何だろうが、うん、本当に。根性があって、うん、実力があって、うん、魅力があれば、いいんだね、うん、うん、っていう感じやと思うよ。うん、いやー、だから期待しとる。だから性格、まあ言うて性格はな、うん、うん、グループでやる以上はな、そう、うん、でもない人だったらさ、ギスギスしちゃうからね、やっぱりね。ああそういうのもある。ああ、そうよ、うん。みんながおらんようになっとる隙に楽屋で財布盗んどったとかな。そっち、うん、そんなとんでもない子いないでしょ。もう性格の問題じゃないわな、それはな。もう、うん、まあ、そうでもなけりゃ、うん、ね、性格がちょっときついとか、うん、な、
そういうのもちょっときついぐらいでもね。いいのよ。いいかもね、うん、こういう世界で生きていく。多少ちょっとひねくれとったって、うん、仕方ないもんだって、ノーノー言われてきとんじゃけ。ノーノー言われてきて、ね、みんな。て、うん、それでも諦めきれんちゅうコラが集まったんだけど、うん、多少の性格のいがみはもう仕方ない。ただここでまた、認められて、うん。うん。で、またそこでまた変わっていくんよ。まあ。ああ、そうなっていくよ。なんかそういうのを見たいな、わしはな、もう泣ける、今回こんなにこれが泣けるオーディション番組になるとは思わんかった。そうやね。本当になんかちょっと、ね、うん、今までと違う感じがして、うん、ちょっと期待あるね。は、う、い、ん。これからのノンノンガールズ。はい、ということで、うん、なあ、もう、この25分のあっという間の、うん。うん、第1話やったけど、うんうん、やったやってもうたもう本編よりも喋り尽くすっちゅうな話や、本当そうよな、うん、まあでももう本当に、うん、もうしつこいよ やけど、うんうん、これこれになんかこう気になる泣けるサババになるとは思わなかった、うん、まあこっから先は知らんよ、うんうん、今んとこね、うん、今んとこ熱い感じやつね、うん、すごい、だからもうなんか嬉しいわ嬉しい嬉しいよかったです、ああということでございました。じゃあこれからも町尾さんで行っていいんですか、ね、もちろんじゃわしなんなら一話だけやらしといてちょっと面白かったのって言ったらなんかまた町子が帰ってくるじゃんそれらもう、まあ、人手なしか人手なしこのチャンネルはわしはやらしてもらんけの、はい、最後まで見届けって、ということで、うん、テレ今これ見よる皆さんもないろいろ感想があったらここコメント欄に書いといてください。ほんでわしらが知らんようなあの場実はこうじゃったよっていうような情報なんかもな、うん、あったらここを書いといて思ったらこうそれを見たみんながおおそうじゃったんかってこう、うん、うな、うん、みんなでこうな、うん、やってきゃええ、うん、みんなでやりゃええ盛り上げりゃええこのチャンネルなみんなが盛り上げりゃええ、はい、でここまで見てしもうたっちゅう人は、はい、うん、見ちゃったボタン下の方にあります、これは押しといてくださいこういうやつな、うん、であとチャンネル登録まだいなっちゅう人はこれ、はい、はい、ぜひともこの機会にな、見てやろうかっちゅう次でもな、うん、こんな感じやったかの、うん、私も久しぶりすぎてもうわからんのよ。わかんないね、うん、どんな感じがどうとか分かった。これは毎週金曜日？はい。YouTube の方を見てやりたいと思います。私たち。違う方もあるのか？ Hulu もあるし、日テレも多分あると思うんだけど、ちょっとわかんないから、とりあえず YouTube は。そうかそうか。なんせ日テレはわしら大阪じゃ見れんちゅうことやじゃろ？見れんかもしれんし、見れるかもしれんし、ちょっとまだわかんない。あ、分からん。すいません。時間がずれたりしとんか、うん、時期がスタートの。そうそう。分からんけど、まあまあ、まあ、やっていきますんで。はい。はい、ということで、おかえりお疲れこんばんは。今日は町尾がお送りいたしました。また次の動画でお会いしましょう。ごきげんよう。さよなら。